愛花チャンネル。はい、おはようございます。3日目の朝です。昨日の夜は9時ちょっと過ぎぐらいから YouTube の生配信をしていました。それがね、ちょうどここの場所なんですよ。こんな感じ、ここにね、後ろロールカーテン閉めてこっち向きで撮影していました。ちょっと日が眩しい。あ、さすがにね、3日目になると朝起きてもちょっとまだ疲れが取れてない感じで若干眠いですね。目がシュボシュボする。なのでメイクもね、少し軽めというかささっと終わらせました。ね、外ね、朝日が眩しいっていう感じでいい感じのお天気に立ってくれそうな予感です。荷物をさっき頑張ってトランクに入れてみてたんですけど、ちょっとね、シートマスク類はやっぱり箱から出さないと入れられないかなっていうぐらいのギリギリな量になってましたね。なんですけどね、ちゃんと持って帰れる感じでした。夜更かしした割にね、割と肌の調子はいいんですよね。多分昨日エステでしっかりケアしてもらったからかなと思っています。じゃあ3日目ね、ちょっとバタバタするかもしれないんですけれども、楽しんでいきたいと思います。朝ごはん食べに来ました。今日はね、こんな感じ。メニューもちゃんと微妙に変わってましたよ。ウインナーは昨日と一緒なんですけど、バシーフードも昨日はいろんな種類混ざってるやつだったのが、今日はエビとトマトになってました。それからなんかお豆の、なんだろう、マリネみたいなやつ。私ひよこ豆とか豆系好きなんです、もそもそしたやつ。で、サラダからマッシュルーム、昨日もすごい美味しかったからマッシュルームと、あとここにちょっとなんだろう、チャプチェ的なちょっとコリアンスタイルなおかずが3つぐらいあったので、チャプチェを取ってきました。でカリカリベーコンは昨日妹が食べてて美味しそうだったので持ってきました。で、今朝はね、お粥があったの。お粥はシンプルなやつだけど、昨日お粥がなかったから嬉しい。もうで、スープもお味噌汁に変わってたんですが、結構ね、大きい椎茸かなとかお野菜とかゴロゴロ入った味噌汁でした。ちなみに妹今いないので、そう、こんな感じです。うちの母の血を引いてるのかな。もうビュッフェの盛り付けが綺麗です。いただきます。上にかけた海苔のふりかけみたいなのが美味しい。いろんなふりかけの個包装のバラエティパックみたいなのがあるじゃないですか。なんか旅の友みたいなのとか、カツオとか、あれの海苔っていうやつにめちゃくちゃ味が似てます。私あれ断然海苔が好きなんです。あんまりなんか入ってなくてレアな感じ。エビ、毎日エビが食べれて幸せ。ご飯食べたので今ロビーに降りてきました。こっちがエレベーターで、ここずっとこんな感じで、ここもエレベーターあって、お花が、ね、飾られています。すごい素敵。モビールが、こっちの気づかなかった。多分ここ季節によってすごい雰囲気変わるんでしょうね。いろんな季節に来てみたい。で、こっちがフロント、こんな感じ。今日はまたホテルのサービスで空港に送っていってもらえるように手配しているので、それが3時半とかなんですね。
なので今多分9時10時くらいなんですけど、だいぶ時間あるんですが、また渋滞とかに巻き込まれて戻ってこれないとかなったらいけないから、近場で遊ぼうと思います。そう、あの大事件っていうか、私あの方向音痴で地図も読めなくて Google マップすら操作できないことが今判明しました。なんかね、そうし最初調べた時本でって結構遠かったイメージがあったから、スケジュール入れてなかったんですけど、今朝ねなんか見てたらすごい近くだみたいに表示されてたから、え、近かったんだ、じゃあ行こうってなってたんですけど、今ホテルの受付の人に本で行きたいんですけどって言って、あのどっちに行ったらいいですかって言って、タクシーですかって言うから、あ、散歩したくてって言ったら、歩き無理無理みたいな、1時間くらいかかるって言われて、私がマップで見た情報何だったんだろうって感じなんですけど、なんかやっぱりねお店開く時間がすごい遅いからまだ早いよって言われたので、このホテルの近くをちょっと散策しようと思います。お散歩で5分くらいでね行ける観光名所的なところがあるみたいなので、全然ノーマークだったんですが、そこ行って帰ってきてから、あのタクシーで本殿に行こうと思います。ちゃんとねホテルの人がその本殿に行きたいっていうのをタクシーの人に伝えれるようにメモ書いてくださったので、それを後で渡してタクシーに乗りたいと思います。だいぶ歩いてきました。かなりね道幅広くて、こっちがすごいビルで車も通ってて、そして正面見ると急にビルがなくなって、あの大きい門があります。すごい不思議な景色、なんか都会とそびえ立つ山と門みたいな、面白いですね。ちょっと肌寒いけど散歩にはぴったりですね。街路樹もちょっと色づいてて、空気も秋の空気っていう感じです。なんかね、さっきあった大きいビル、マイクロソフトでした。そりゃ大きいよねっていう。来ましたよ、ここ。ちょっと読めないけど、文化校って書いてる。あ、すごいなんかチマチョゴリ来た人とか観光客がいっぱいいますね。道もね、すっごい何車線だろう、めちゃくちゃ広いので、なんか催しができるような車線の中央のところに広場があるんですけど、まだねお店とかは特にないんですが、警備の人とかはたくさんいますね。うん、すごい。でこっちはビルっていうね、もうね観光客の人いっぱい来てます。なんか9時から入れるよってホテルの人が言ってます。やっぱね色の使い方が独特だね。あ、なんか観光地的なところ全然来る予定なかったんですけど、時間があったので来れてよかったです。向こうの門の中入るのがなんかお金いるみたいなんですけど、ここまでは入れるっぽかったのでちょっと来てみました。見せる武道みたいななんかやってます。小学生みたいな、社会科見学みたいな人たちが来て、今なんか先生の話を座って聞いてますね。散歩してたらもう開いているオリーブヤングを発見しました。観光地だとオリーブヤングって書いてるからアルファベットであれだったけど、ここだとハングルだけで書かれてますね。こんな感じ、ちょっと寄ってみようかな。もうすごい、またセールになってる。1枚150円歯ブラシ。まあでも結構広そう、いろいろ細かいのあるので入ってみようと思います。すごいドラッグストアのコスメの匂いがする。オリーブヤングでねお買い物してきました。なんかそこまで店内めちゃくちゃ広いわけではないけど、あんまり人がいなくてゆっくり見れたので、割とね長い間滞在していました。ここではニベアのすごい可愛いリップ、こんなカプセルみたいなやつ、これが2色あったから、それとあとこっちの髪染めみたいなのがすごい可愛くて、このセルフの染めるやつってやったことないんですけど、どんなものなのか、こっちってすごい種類多いんですよね。人気みたいで、みんな可愛いカラーにしてる人とかも多いから、もしかしたらこの手のアイテムもすごい使いやすいのかもしれないので試しに買ってみました。そんな感じでしたね。オリーブヤングでした。本で到着しました。なんかねブラブラしてて、11時ちょっと過ぎてようやくお店開いてきたかなっていう感じなんですけど、ちょっとね一個すごい面白いもの見つけたの。ビザって書いてる、ビザマスターみたいな。なんでビザなんだろう。すごい気になる。
なんかアメックスとかじゃなくてビザなんだみたいな。なんかワンプラスワン1000円って書いてるけど、なんでビザなんだろう。 IKEA のソックスとかブランドとして価値があるって思われてるものがやっぱ日本と違うから面白いですね。お洋服屋さんとかコスメとか、あとカラコン屋さんとかすごいたくさんあります。あ、これ古着屋さんかな。可愛いショップが多い。若い子来たら多分服とかすごい安いから楽しいと思います。スマホケース屋さんとかありますね。めっちゃいっぱい売ってます。もう1500円からっていう感じですね。なんかペラペラのパジャマとか。私はこれ多分 100% 体痒くなりますね。サングラス屋さん、ミッシャ。やっぱこっち坂が多いですね。こんな感じでちょっと坂の両端にまたお店があってっていう感じです。アクセサリー屋さんとか。ミョンドン行った時は時間も結構午後とか夜とかだったのですごい人だったんですが、あの本では全然、まあ、多分今お店開き出したぐらいの時間だからだと思うんですけど、全然混雑してなくて歩きやすいです。道幅も結構広い感じ。ホットドッグ作ってもらってます。ありがとう。カモサハムニだ。チーズホットクとは書いてなかったからチーズは入ってるか謎。結構大きい。私この前お祭りでチーズホットク見つけて食べてみたいなって買ったのがすっごいちっちゃくって、これの一回りもっとちっちゃいぐらいのが600円したんです。1本この大きさで200円です。いただきます。うん、チーズ入ってない分だけど美味しい。なくて3軒だけ、まあ、これから出るって。結構準備してますね。チキン屋さんに来たんですけど30分ぐらい待ちました。すごい美味しそう。なんかソースかかってるやつとクリスピーみたいなやつとこの大根の漬物が出てきました。お腹すいた、食べるよ。チキンに完全にフォーカスされてる。いただきます。手袋、お皿のが書いてないやつを選んだんですけど、ちょっと辛め。うん、すごいサクサクです。ごちそうさまです。全然食べきれませんでした。すっごい腹がいっぱいになります。さっき見せた量入ってて1900円ぐらい。でもなんか3、4人でシェアしていいくらいの量なので、2人とかで来るとちょっと食べきれないかもしれないですね。でも味はすごい美味しいです。ピリ辛です。チキン食べたのがここの2階です。でこっちなんかねお寿司屋さんがある。で下がプリクラのお店になってて、みんなすごい撮ってます。ちょっと裏路地みたいなとこ入ったらここもかなり栄えてます。ちっちゃいショップがひしめき合ってる感じで、こっちはね、あの通りあんまり太くないです。はい、タクシーで戻ってきてたんですが、なんかおじさんがこっち右折できないって言ってて、見たらちょうど朝のこの門があるとこで、こっちねすごい催し、朝テントだけだったのがすごいいっぱい人が来てイベントみたいになってます。でこれで通行止めになってて、気がついた時にもうテント出てたから道って気づかなかったんですけど、ここずっと通りなんですね。ここが今あの車が完全に入れないようになってます。なんか19時までってなってました。なので今から朝ねお散歩した道歩いてホテルに戻りたいと思います。なんか予習してたからよかった、迷わずに行けそう。はい、時間になったのでそろそろロビーの方に降りようと思います。なんとか妹のトランクと私のトランクに分けたら全部ねギリギリ入りました。かなり重くなったんですけれども、すごいいいお部屋でした。お世話になりました、ありがとうございます。というわけで今から下に降りて空港の方に移動していきたいと思います。はい、お迎えの車に今乗りました。あー、ホテル、さようなら。でも最後一応受付の人にだけあの翻訳のやつで、すごくいい旅でした、ありがとうって見せたらすごい喜んでくれて、また来てねみたいな感じでした。帰りもねゆったりとしたこの車に乗って空港まで行きたいと思います。
着きました。タックスリファインド、あそこで多分手続きをするんだと思うので、はい、行ってきます。免税の手続きはなんか先に済ませていたのであっという間でした。自動の機械にピッて通すだけですぐ終わって、今4時45分なんですけれども、飛行機の時間までまだ余裕があるのでもう先にチェックインしちゃいたいと思います。で、受付のカウンターの場所をね、このかなり空港広いので今妹がチェックしに行ってくれています。はい、手続き終わりました。カウンターどこでもいいらしいです。こんな感じでこう並んで入ったらもう自分でトランクを置いて手続きできます。言語もアザーランゲージのところから日本語に変えることができるので全然スムーズに手続きできました。すごい、結構ね、もう自動化されてますね。すごい近代的ですね。じゃあちょっと免税店行きたいと思います。手続きね、完了しました。今から免税店見ていきたいと思うんですけども、このね、正面にあります。ちょっと見せるね。こんな感じ、もう正面に思いっきりこのフレグランスとかコスメとかの大きい売り場があって、すごいルナソルとかクリニックドクシタンとかいろいろ書いてるんですけど、でその横に、ごめんね、下いっぱい人がいるから上の方映します。エスティ、ディオール、ランコム、シャネルっていう感じでずらーっとね、並んでます。結構向こうの方までショップありますね。もう十分ここで楽しめそう。この広い売り場の中に、資生堂、ジバンシ、シスレイ、あ、トムフォードありますね。ゲラン、ラプレリー、マック、キールズ、ドクタージャルト、シュウエムラ、ボビーブラウン、もう一通りは揃ってます。向こうの方にアルマーニが見えてますね。なのでね、ここで今からちょっとお買い物したいと思います。免税店行ってきました。トムフォードはアイカラーコードみんな多分チェックしてきてってコメントとかでくれてたんですけれども、もうね、ココミラとかハネムーンとか使いやすそうな感じのブラウン系のやつ3つぐらいしかね、種類がなかったです。で、結局シュウエムラで保湿系の下地、それもね、カラーレスは売り切れだったのでベージュにしたんですけど、それとあのクリニークでカラーポップのなんかチークのセットみたいな、自分で色を選べて3色選ぶとちょっとポーチとブラシついてくるよみたいなのがあって、それが可愛かったのでそれだけ購入しました。で、もうギリギリまで遊び倒したのでこれで飛行機に乗ってこようと思うんですが、こんな感じで今回の韓国の旅行動画終わりになります。長らくのお付き合いありがとうございました。またね、旅行行きたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。あいかでした。